はようございます、今日の話はなぜそれは儲かるのかというですね、山口真一さんの本の中から新たなビジネスモデル、それがフリーソーシャル価値差別、価格差別データという話です。今のビジネスのやり方では立ち行かなくなっているということを思っている人はいっぱいいるわけです。例えば新聞業界、どんどん減ってますよね。それから小売業も大きな転換を迎えて、アマゾンがどんどん出てきて実店舗が減ってます。でこの流れは2020年に押し寄せたですね、新型コロナウイルスの影響でさらに加速していると。で他方ですね、社会の情報化によって新たに誕生したサービスは好調なものが多いと。それは例えばネットフリックスだったり、マイクロソフトもクラウドの拡大がどんどん増えてきたりですね、GAFA と呼ばれる巨大産業もですね、業績悪化どころかどんどん良くなっている。しかし残念なことに日本企業は完全に取り残されてしまっている。これは時価総額で見るとよくわかります。それはですね、なぜそういうことが起きたのかと。それはですね、一つは技術革新、もう一つは価値観の変化ということなんですね。で、一つ目の技術革新というのは昔からどんどん交通手段で見てみるとですね、例えば馬車が主流だった時代から鉄道、自動車、飛行機、最終的にはほぼ全部それに置き換わっている。例えばあと価値観の変化、もう一つのですね、近年の若者を中心に見られる極めて大きな変化、これは昔の消費者はですね、物の所有に価値を見出していたけれども、現代の所有者はとりわけつながりや体験を重視する価値観を持つようになったと。これは大きいんですね。で若者の車を買わなくなったというのもそういう理由だと。でそれは物の豊かさではなくてですね、つながりや感謝されること、そして心の豊かさを重視する価値観変化だと。で例えば動画の共有サイトで他の人が作った動画を見て楽しんで、ソーシャルメディア上で友人知人と交流して、そういうことの方がですね、車を買ってドライブするよりも楽しいと感じている人が多いからだというんですね。で、今は YouTuber とか Instagram で大きなフォロワーを抱えている人がヒーローなんだけれども、それはなぜかというとお金を稼いでいるからではなくて、多くの人を喜ばせるような価値を提供して実際に感謝されたり称賛されているのを見ているからというんですね。でこのように価値観が変化していると、そうすると今までのやり方ではうまくいかない。じゃあそうするとどういうことのビジネスモデルができたかというとですね、それがフリー、ソーシャル、それから価値差別、それからデータというたった4つのキーワードで表されると、フリー、というのはこの一つ一つは説明しませんけれども、そういう状況がですね、どんどん今変わっているよという話です。じゃあ今日はこれで。